これも仕事だよ。俺がやれって言ってんだから。闇雲に俺に仕事を押し付けてくる御曹司の上司。自己主張の苦手な俺はそれを断りきれず、なんとかこなしていたが、ついにキャパオーバーを起こして、とんでもないミスをしてしまった。左遷を言いつけられ、すべてを諦めかけた俺だったが。移動する必要なんてないですよ。私に任せてください。そこに現れたのは新人の女性社員。彼女は俺のミスが御曹司にはめられたものだと主張した。俺に立てつくならクビにするぞ。御曹司は女性社員を黙らせようと脅すように言ったが、私をクビにするのでしたら倒産の覚悟は終わりで。女性社員が余裕の笑みを浮かべて告げる。彼女の口から明らかにされた正体に、御曹司はガタガタと震え出すのだった。俺の名前は久保山康弘。会社員としてマーケティング部門に所属している。大卒で入社して7年が過ぎ、仕事をそつなくこなせるようになっているものの、全く日の目を浴びることはない。それもこれも俺が働く会社の御曹司である大津にいいとこ取りをされているからだ。おい久保山、これ一緒にやろうぜ。俺も？大津が満面の笑顔で俺の肩に腕を回す。その大津にぎくりと肩を跳ねさせ、俺は苦笑いを浮かべた。いいじゃんいいじゃん。俺たち同期だろ。助け合おうぜ。そうだね。大津はニヤニヤと笑いながら、俺のデスクに書類を置いていく。俺は同期の大津に仕事を押し付けられた。これは本来大津の仕事であり、俺が手伝う必要はないもの。理解はしているものの断りにくく、俺は引き受けてしまった。しかも、それで終わりではない。お、仕事終わったのか。ご苦労さん。ありがとう。じゃあ俺が報告しとくから。大津は俺が差し出した書類を受け取ると、報告に向かおうと俺に背中を向ける。俺が報告に行こうか？一緒にやったって言っておくし。ああ、いいよいいよ。俺が報告しとくから、任せとけって。大津は得意げに笑った。俺は引き止めようと手を伸ばしたものの、その手は空を掴んでしまう。大津の背中が見えなくなると、俺はがっくりと肩を落とした。お前また横取りされてんじゃん。しっかりしろよ。ごめん。今度こそと思ったんだけど。もうちょっとはっきり言ってもいいと思うぜ。同期なんだからさ。同僚が慰めるように肩を叩く。俺はとぼとぼとデスクへと戻った。大津とは同期入社だが、俺とは全く違う性格をしていた。彼は仕事を一切しない。しかし、社長は跡取りとして溺愛しており、大津も社長の前では仕事をしているふりをしている。さすが俺の息子だな。一度もミスをしないなんて。お前は完璧な人間だ。当然だろう。俺はこの会社を引っ張る人間だからな。本当に頼もしい息子を持てて幸せだよ。満面の笑みを浮かべる社長に、照れた笑いを浮かべる大津。それを聞いている社員は、全員告げ口したい気持ちをこらえ、大きなため息を吐く。大津にミスがないのは当然だろう。仕事を一切しない彼がミスなどするはずもなく、それでいて手柄は取っていくのだ。それから間もなくして、御曹司ということもあり、
手柄を立てた大津はスピード出世で部長になった。大津は上司となると、さらに遠慮がなくなり、俺をこき使うようになる。俺が上司となったからには、俺の指示に全部従えよ。久保山はこの仕事を全部こなせ。これを俺だけで？大津によって、俺のデスクにはたくさんの書類が積み上げられる。どう考えても、一人でこなすには量が多すぎた。戸惑って視線をさまよわせていると、大津はニヤニヤと笑った。まさか仕事を選ぶのか？お前はそんなやつじゃないだろ？けど、これも仕事だよ。俺がやれって言ってんだから。頑張るよ。俺は顔を引きつらせながらも笑顔を浮かべた。背中には焦りのせいか汗が伝う。他の社員は哀れみの視線を俺に向けていた。俺は少しだけ反抗してみるものの、これも仕事だと言われてしまえば断れない。本当にお前真面目だよな。断ればいいのに。仕事を選んじゃダメだろ。言われたらちゃんとやらないと。自分に言い聞かせるように言って作業に取り掛かる。それに大変な目に遭っているのは俺だけではなかった。他の社員も仕事を押し付けられて毎日大変そうにしている。休憩時間を削ったり朝活をする社員もいた。そんな余裕のない生活を送っていたが、唯一俺の仕事を手伝ってくれる新人がいた。私、今仕事がないのでお手伝いしますよ。何でも言ってください。ありがとう。助かるよ。これお願いしてもいいかな。お任せください。彼女は新入社員の高橋海。頑張り屋で気遣いができる社員で、俺の手伝いをよくしてくれている。高橋はその性格から先輩や上司に可愛がられていた。しかし、大津からもよこしまな好意を向けられているようで、声をかけられているのをたびたび見かける。なあ、今度一緒に出ないかない？俺おごっちゃうよ。すみません。私、今日予定がありまして。大津は勤務中にもかかわらず、高橋を口説いていた。デレデレとしながら、大津は高橋に声をかけていたが、彼女は笑顔で毎回断っている。人目があるからか、大津は無理に押し通そうとしておらず、俺はほっと胸をなで下ろしていた。だがある日のこと、人目のないところで大津が強引に高橋へ迫っているところを目撃してしまった。狭い給湯室の端に高橋を追い込み、大津は逃げ道を塞ぐように入り口に立ちふさがっていた。今日こそいいかな？いいじゃん、一回くらい食事しても。俺上司なんだけど。大津の言い方はまるで脅しているかのようだった。いつも優しく話しかけているというのに、今日は声が低い。高橋も逃げ道を塞がれているのか怯えており、声が震えていた。人目がないからか、大津は自分の地位を振りかざしている。上司と言われれば、新入社員の高橋は断ることができないだろう。そのくらいにしておけよ、大津。そんな言い方したら怖がるだろ。久保山のくせに俺に指示するわけ？声をかけられた大津は不機嫌そうに俺を睨みつけた。内心ビビりながらも俺は言葉を続ける。
高橋さん。さっきデスクに書類置いてきたからお願いできるかな。はい。すぐに取り掛かります。俺に声をかけられた高橋は、大津に軽く頭を下げると、デスクへとかけていった。じゃあ、俺も久保山くんに仕事を頼んじゃおうかな。え？高橋を助けることができてほっとしていた俺だったが、大津に声をかけられ、顔が引きつる。俺がデスクへと戻ると、大量の書類がデスクへと置かれた。この日を境に、押し付けられる仕事量がさらに増えることになる。本来の業務ではない倉庫整理までやらされ、仕事が全く追いつかず、俺は深夜まで残業を余儀なくされた。お手伝いしますよ。私も残業します。いやいや、女性をさすがに遅くまで残すのは、君は定時で帰りなさい。でもこれ、私のせいなんじゃ。俺が断ると、高橋は表情を暗くする。そんな彼女に責任を感じさせるわけにはいかず、俺は気丈に振る舞った。大丈夫大丈夫。俺はこう見えても先輩だからね。やりきってみせるよ。高橋が手伝ってくれたが、甘えてばかりじゃいけない。俺は必死に与えられる仕事をこなしていたものの、大津から仕事を押し付けられるようになってから数週間が過ぎた頃、大変な失態を犯してしまった。取引先との商談をすっぽかしてしまったのだ。申し訳ございませんでした。まったく君は何をやっているのかね。新規開拓した販売ルートだったのに。俺は顔を青くしながら頭を下げることしかできない。怒りで顔を真っ赤にした社長と目を合わせることができなかった。この商談をしくじれば、これまでの苦労が水の泡となるばかりか、大きな損失を出してしまうところだったのだ。まったく、取引先の近くに息子がいたから大事には至らなかったが、損失が出たら君の首だけでは済まなかったんだぞ。すみません。たまたま近くに大津がおり、この商談は彼の手柄になった。俺は社長に散々絞られ、とぼとぼとデスクへと戻る。なんでこんなことに。仕事のスケジュールを書き込んでいる手帳を開く。商談の予定は記入されていなかった。俺にはその日に商談を入れた記憶が全くない。しかし、商談のメールは俺のパソコンから送られていた。連日の忙しさのあまり、送ったことも忘れてしまっていたのだろうか。はあ、きついな。退出する直前に社長に渡された一枚の紙をデスクへと広げ、頭を抱える。その紙には異動通告書と書かれている。俺は社長から左遷を言い渡されていた。あの仕事量でキャパオーバーは当然だって、社長に言ってみろよ。いや、もういいかなって思ってる。同僚が俺を鼓舞するものの、俺はこの左遷を受け入れるつもりでいた。この職場は嫌いではないし、できれば定年まで勤めたいと思っていたが、これ以上、ここにいるのは無理だ。俺は連日の激務で焦燥している。この激務から解放されるなら、左遷されてもいいかと思えるほどに。数日まともに寝ておらず、俺の目の下にはクマができている。食事もまともに取れておらず、俺の体重は
5キロも痩せていた。働きながら何のために働いているのかと自問自答することも多々ある。他の社員に引き継ぎしなければならない。俺がデスクにあったファイルを取り出していると、真剣な顔をした高橋が足早にやってきた。移動する必要なんてないですよ。私にお任せください。え？私についてきてください。高橋は俺のデスクのノートパソコンを持つと足早に廊下を歩く。俺はわけもわからず首をかしげながら彼女の後を追った。やってきたのは先ほどまで説教を受けていた社長室。高橋はノックもせずに部屋へ足を踏み入れると罵声を浴びせられた。誰だ？私の部屋にノックもせずに入ってくるなど無礼じゃないか？顔を真っ赤にして怒鳴る社長に、高橋は物おじせずに見えるようにノートパソコンを開いて、とある画面を見せた。久保山さんははめられたんです。こちらをご覧ください。高橋は社長にメールの送信時間を見せた。この時間は私と久保山さんが倉庫整理をしていた時間です。久保山さんがメールを送るのは不可能です。倉庫の出入りには防犯のため総務部に鍵を借りに行った際、入退室の時刻を記録することになっている。その記録を見れば俺の無実を証明することができるだろう。その事実を知った社長は眉根を寄せた。それじゃあ誰がやったと言うんだね。久保山さんが倉庫整理のためパソコンの前に戻ってこないと分かっていた人物。それは一体。久保山さんに倉庫整理を命令したあなたの息子さんですよ。なんだと？聞いた社長は顔を青くした。しかも今回、仕事をしていない大津が商談先の近くにいるというのも怪しかった。社長は内線で大津を呼び出す。呼ばれた大津はすぐさまやってきて、話を聞くと、高橋に反論した。そんなの証拠がないだろう。そこまで言うなら証拠を出せよ。新人のくせに生意気だな。息子を疑うとはけしからん。大津が否定したことで社長も語気を強める。大津は証拠を出せと俺たちに詰め寄った。俺は二人にケをされたが、高橋は姿勢を変えない。俺に盾つくなら首にするぞ。私を首にするのでしたら、倒産の覚悟は終わりで。高橋は首の言葉に全く怯えず、満面の笑みを浮かべていた。彼女の発言に本人以外が首をかしげる。どういう意味だ？私、高橋グループの社長令嬢で、会長の孫なんですよ。なんだと？高橋の発言に、社長は動揺からか、額に油汗を浮かべている。高橋グループは、日本最大級のグループ会社で、うちの取引先の7割は関連会社だ。状況を理解した社長と大津は、顔を青くして震えている。俺は、そんなすごい社長令嬢が自分の後輩だったという事実に、口をあんぐりとさせてしまう。ここで見聞きしたことを父と祖父に告げ、即刻取引を中止してもらいますよ。待ってくれ。きちんと調査するから。手のひらを返したように、社長は高橋に懇願した。
大津は悔しさからか、うつむきながら震えており、全く言葉を発しない。ああ、調査するなら、これもお願いします。高橋はスーツのポケットからボイスレコーダーを取り出し、再生ボタンを押した。流れてきたのは、大津に迫られた時の録音音声で、それを聞いた大津は、顔色をさらに悪くする。それは、迫られて迷惑していたので、録音させていただきました。満面の笑みを浮かべる高橋を見て、大津は床に崩れ落ちる。俺はその一連の出来事にほうけることしかできず、立ち尽くしていた。さあ、先輩戻りましょう。そうだね。そんな俺を正気に戻したのは、先ほどまでの勢いが嘘のように、優しく話しかける高橋の声だった。彼女に背中を押され、俺は社長室を後にする。その間も、大津は俺に何も声をかけることなく、床にへたり込んでいた。即日、社長の命令で、今回のことが調査されることになった。俺たちが働く会社は、それなりの大きさがあり、部署ごとに監視カメラが設置されている。その防犯カメラに、大津が俺のパソコンを操作している姿が映っており、俺のパソコンを使ってメールを送信していたことが明らかになった。さらに、大津が高橋以外の女性社員に対しても不適切な行為を行っていた事実が発覚してしまう。息子に甘い社長は大津を解雇することはなく、会社に置くことにしたようだったが、社員からの冷たい対応に耐えられなくなった大津が自主退職してしまった。大津が辞めたことにより、部長の席が空いたことで、順次昇格が行われることになり、俺は主任に出世した。今まで日の目を浴びることがないと思っていたが、それは御曹司である大津がいたからのようだ。俺を評価する人は確かに存在しており、俺は昇格を祝福される。お前の真面目さなら、大津よりもいい仕事ができそうな気がするぜ。大津さんみたいな人よりも、久保山さんの方が上司にふさわしいと思いますよ。ありがとう。今まで以上に頑張るよ。主任に昇格後、俺は忙しく働いている。社員の力量により仕事の配分も考えており、キャパオーバーをすることもない。何より女性社員が今まで以上に仕事に励んでくれていた。久保山さんが主任になってくれてよかったわ。もうちょっとで辞めようと思ってたから。大津の行いのせいで退職を考えていた社員がいたようだ。そんな社員も今では楽しそうに仕事をしている。退職後の大津はなんとか他の会社に就職したようだが、そちらでも全く仕事はできていないようだ。もともと他の社員に仕事を押し付けていた彼が仕事をこなせるはずもなく、長続きはしていないらしい。高橋は今まで以上に俺をサポートしてくれている。俺にいつも声をかけてくれる彼女だったが、どうしても気になることがあった。高橋さんはどうしてここで働いているの？お父さんの会社の方が大きいし、やれることも多いんじゃない？俺が問いかけると、彼女は複雑そうな表情をした。父は私に甘いので、父の会社に就職したら今後に活かせないと思ったんです。彼女は大津と違い、楽な道を歩まないようにしたようだ。楽をせずに
真面目に取り組んでいる彼女は誰よりも輝いている。高橋さん、この仕事をお願いしてもいいかな？はい、私にお任せください。そんな彼女の輝きを失わないよう、働きやすい職場を作っていきたいと思う。それが俺の窮地を救ってくれた彼女への恩返し。そして、俺のことを信頼してくれている仲間たちの期待に応えることになるのだろうから。